一枚の紙の下に手書きの署名がある。チャールズ・アイ・ハルト、アメリカ空軍中佐副基地司令官。1981年1月13日付の一枚の報告書である。その2つ目の段落に書かれているのは、現場で見つかったくぼみとそこで測られた放射線の値である。その値についてイギリス国防省は後に国会でこう答えている。ハルト中佐が報告した放射線の値を公式に評価した記録はない。ではこの1枚には何が書かれていたのか。本文は番号のついた3つの段落だけ。件名の欄には説明のつかない光とある。この紙には表も結論の欄もない。報告書に出てくるウッドブリッジはイギリス空軍の基地だった。そこにアメリカ空軍の部隊が置かれ、副基地司令官はアメリカ空軍の将校だった。2001年、イギリス政府は国会で、この報告書についてこう述べている。この出来事をめぐるアメリカ側の調査について国防省が知っていることは、この報告書の記載に限られる。その報告書は、ハルト中佐がベントウォーターズにいたイギリス空軍の連絡将校へ送ったものだとある。ベントウォーターズはウッドブリッジとは別の基地だった。2001年のこの答弁は、この一連の出来事をレンデルシャムの森で起きたとされる事案と呼んでいる。この2つの基地を別々に挙げているのは、1980年6月の下院の答弁である。段落1は、1980年12月27日の早朝。現地時間でおよそ午前3時に始まる。ウッドブリッジの裏門の外でアメリカ空軍の警備警察の隊員2名が見慣れない光を見た。航空機が墜落したか不時着したものとみて、確かめるためにゲートの外へ出る許可を求めた。当直の責任者はこれに応じ、3名が徒歩で進むことを許可した。光を見たのは2名、進むことを許可されたのは3名。報告書はそう書き分けている。隊員たちは森の中に妙な光る物体を見たと報告した。段落1に書かれているのは隊員たちの報告であって、ハルト中佐が自分で見たものとしては書かれていない。物体は金属のような外見で、三角形だったと記されている。底辺はおよそ2メートルから3メートル、高さはおよそ2メートル。森全体を白い光で照らし、上に脈打つ赤い光、下に青い光の一群があったと続く。物体は空中に浮かんでいたか、足で立っていたとある。隊員たちが近づくと、物体は木々の間を動いて消えた。この時、近くの農場の動物が騒ぎ出したと書かれている。物体はおよそ1時間後、裏門の近くで短い時間目撃された。光る物体を見たと報告したのは隊員たちだと書かれている。この報告書には誰が見たのかを分ける一文がある。段落3の一番最後である。署名者本人を含む多数の人間が段落2と3の出来事を目撃した。署名者とは、この紙の下に署名したハルト中佐のことである。名指しされているのは段落2と3。段落1はそこに入っていない。三角形の物体の話は隊員たちの報告のまま置かれている。段落2は翌日から始まる。物体が地上で見られたとされる場所にくぼみが3つ見つかった。深さは1インチ半。直径は7インチで、メートルに直せば深さおよそ4センチ、直径およそ18センチである。このくぼみについては、報告書の外に別の説明がある。天文ライターのイアン・リドパスは、1983年からこの事件を取材し、今も自分のサイトで分析を公開している。リドパスはこう書いている。夜が明けた後、林の開けた場所で、地面のくぼみと木の傷が見つかった。地元の警察と森林管理の関係者は、これらをウサギの掘り跡と森林作業でついた傷だと同定した。段落には、その後の出来事を、その次の夜と書いていて、括弧の中に、1980年12月29日とある。この区域の放射線が測られた。誰が測ったのかは書かれていない。測られたのはベータ線とガンマ線である。記録された値は、照射線量を表す 0.1 ミリレントゲンだった。1時間あたりなのかどうかは書かれていない。一番強く出たのは、3つのくぼみとそのくぼみが作る三角形の中心の近くだった。近くの木は中くらいの値、0.05 から 0.07 が出ている。その値が出たのは、木のくぼみに向いた側の面である。この単位は1時間あたりであるべきだった、とリドパスは書いている。その書き方は、放射線の測定に慣れていないことを伺わせるという。この 0.1 が大きいのか小さいのかは、
この後、報告書の外の資料からたどる。段落3には日付が書かれていない。夜が更けてから、とだけある。木々の間に、赤い太陽のような光が見えた。この光はあちこちに移動し、脈打った。ある時点で、光る粒を放つように見え、その後5つの別々の白い物体に分かれて消えた。その直後、空に星のような物体が3つ、北に2つと南に1つ見えた。3つとも地平線からおよそ10度の高さにあった。この3つは、鋭い角度で素早く動き、赤と緑と青の光を示した。北の2つは、8倍から12倍のレンズを通すと楕円に見えた。その後その2つは、丸い円になった。その2つは、1時間以上空にとどまっていた。南の物体は2時間から3時間見えていて、時々光の筋を下へ下ろした。この報告書がどう扱われたのかは、イギリス国会の記録に残っている。1997年10月14日、上院の書面回答。この覚書、つまりこの報告書は、防空を担当する国防省の職員が評価した、とある。防衛上の意義のあるものは含まれていないという判断だったので、それ以上の対応は取られなかった。放射線の値についてはこう続く。ハルト中佐が報告した放射線の値を公式に評価した記録はない。評価しなかったと書いてあるのではない。評価した記録がないと書いてある。1997年の回答はこう結ばれている。事案とされる出来事からおよそ16年半が経った今、防衛上の観点からは、そのような評価を行う必要はない。公式に評価した記録はないというこの一文は、その前の年、1996年11月11日の下院の回答にも同じまま出ている。そのリドパスは、この事件を明るい流れ星と灯台の光と星の見誤りが重なったものだと位置づけている。この3つのうち、ここでたどるのは灯台と星で、その後に放射線の値と日付の話が続く。そのうち灯台については、森の東にあったオーフォードネス灯台の光を、木々の間の光と見誤ったのだと説明している。論拠の一つは、ハルト中佐が現場で録音した音声で、光を指す発言と発言の間隔が5秒あり、灯台の閃光の間隔と一致すると書いている。私たちはその録音をまだ自分で聞いていない。段落1で隊員たちが森の中で追った光については、リドパスはこう書いている。隊員たちは森の中で、木々の間に明滅する光を見てそれを追い、その出所が灯台だと気づいた。星についてはリドパスは、空に見えた星のような物体を星の見誤りだとしている。リドパスがその理由として書いているのは、それらが瞬きながら何時間も空にとどまっていたという点である。ただし、またたいたという言葉はこの一枚には出てこない。そのうち一番明るかったのは、時々光の筋を下へ下ろすように見えたものだと書いている。光の筋を下へ下ろしたと段落さんが書いているのは、南の物体である。その物体は、空で一番明るい星シリウスの方向にあったという。放射線の値については、計器の型が ANPDR27 だったとリドパスは推定している。この 0.1 ミリレントゲンについて、計器の製造元はこう述べたとリドパスは書いている。この 0.1 は、その計器の一番低いレンジの一番下の読みである。その計器のメモリは 0.1 から 0.5 まで数字が振られているとリドパスは書いている。その値にはほとんど、あるいは全く意味がない、と製造元は述べたという。その種の計器は、自然の放射線、つまり背景の水準を測るのには向いていないとも製造元は述べたという。製造元の回答そのものも私たちは見ていない。この値をめぐってはハルト中佐の報告書とは別に、国防省のファイルにある内部の文書も持ち出されている。リドパスによればその文書にはこういう意見がある。その意見はこうである。ハルト中佐が報告したこの値は、通常の背景の水準を著しく上回っているようだ。この文章を2009年のテレビ番組で示したのは、著述家のニック・ポープであるとリドパスは書いている。私たちはこの内部の文書の原本を見ていない。これに対してリドパスは、記録された値は背景放射線の水準だったとしている。国防省はその放射線について調査を行っていないともリドパスは書いている。日付についてもリドパスは、最初の目撃は12月26日だったとして、報告書の27日という記述とずれていることを指摘している。これらの説明が合っているかどうかはここでは判定しない。もう一度あの署名に戻る。チャールズ・アイ・ハルト、
アメリカ空軍中佐副基地司令官。この一枚は光が何だったのかを説明していない。書かれているのは誰が何を見たと言っているのか、そして何が測られたのかを段落ごとに分けた記述である。段落1は隊員たちが見たと報告したと書かれていること。段落2と3は署名者本人を含む目撃。その紙に副基地司令官の署名がある。ハルト中佐が報告した放射線の値を公式に評価した記録はないと、イギリス国防省は国会で答えている。この一枚が引き受けているのは、今も段落ごとに分けたその記述と下の署名までである。出典は、アメリカ空軍第81戦闘支援軍、1981年1月13日付の報告書、説明のつかない光。画面に出した文書は、2つのスキャンを全部の段落で突き合わせてある。イギリス側の答弁は、1980年、1996年、1997年、2001年のイギリス国会の議事録から取った。本チャンネルは、世界各国の政府が公開した機密解除ファイルや公式記録を、原文の記述に忠実に紹介していく。これからも、世界各地各年代の事案を一件ずつ辿っていく。